函館市からこんにちは。ここは函館山って爽やかに言ってますけど、実はここに来るまでめちゃくちゃ大変なんです。函館観光のハイライトといえばこの夜景。でも何も知らずに夕方フラッと来ると、ロープウェイは1時間以上待ち、帰りの下りはその倍になることも。車は交通規制で山の途中から強制 U ターン、山頂は人でぎゅうぎゅう。そして気づきます。あれ、思っていたのと違う。観光のピーク時に来ると正直初見だと心が折れます。北海道民の私でも最初は失敗しました。せっかくの旅行でそんな絶望の洗練受けたくないですよね。そこで今回は函館山を 120% 賢く攻略するベストタイミング、混雑を避けるリアルな裏技、そして函館駅から始まる最強観光ルートまで最新版で解説します。ガイドブックでは絶対わからない失敗しない函館の回り方。それでは最高の函館旅スタートです。さあ、函館の玄関口函館駅に到着しました。函館といえばやっぱりイカですよね。函館駅構内、香ばしい匂いに誘われてやってきたのがこちら、函館イカせんや。この迫力、注文してから目の前でイカを丸ごとプレス、一瞬でギュッと押しつぶして香ばしく焼き上げます。このサイズ感わかりますか？焼きたてはパリッパリ、噛んだ瞬間イカの旨味が一気に広がる。正直これはお土産用じゃなく、今ここで食べるためのグルメです。そして隣にあるお土産屋さん色彩館、北海道限定グッズをチェックするならここもあり。イカせんは食べ歩きにもぴったりなんですが、風が強い日は本当に飛ばされます。両手でしっかり持ってくださいね。続いて駅のすぐ隣、複合施設運び場。この中にあるのが昭和レトロな街並みを再現した函館駅前横丁。ここ歩いているだけでちょっと楽しいネオン、駅の看板、昭和感ある小さな飲み屋。ただしここで食べ過ぎないでくださいね。この後函館観光最大の勝負どころが待っています。さあ、お腹を空かしてやってきたのは函館駅から歩いてすぐ、函館の台所、函館朝市。一歩足を踏み入れると、そこはもう海鮮のパラダイス。歩いているだけでワクワクが止まりません。ここでのお楽しみは何といっても海鮮丼。贅沢なウニやカニがこれでもかと乗った豪華な丼のオンパレード。駅に函館朝市に入ると、1階では名物のイカ釣りが大盛り上がり。そのすぐ上、2階に実はコスパ最強の丼もたくさんあるんです。朝市食堂2番館。ここ知る人ぞ知る激安丼の聖地なんです。見てください、この価格設定。観光地ど真ん中なのに海鮮丼や五目丼がなんと550円。ワンコインプラス税で頑張ってくれているのは本当にありがたすぎます。今回いただくのは函館に来たら絶対外せないイカ刺し丼。550円とは思えないこのボリューム。見てください、このイカ。さすがはイカの町函館。鮮度がレベチです。甘い。噛むたびにイカの旨味がとろけ出します。コリッとした食感も最高。
ご飯が進みすぎて箸が止まりません。これがワンコインちょっとで食べられるなんて、正直他のお店に行けなくなっちゃうかも。ちなみに1階では自分で釣ったイカをその場でさばいてもらって食べるのも最高に楽しいですが、手軽に安く美味しいイカをという方には、この2番館のイカ刺身丼が最強の選択肢です。お財布に優しく、これぞ失敗しない朝市の歩き方ですね。朝から最高の贅沢をしたところで、次はガラッと雰囲気を変えておしゃれなベイエリアに向かいます。やってきたのは函館屈指のフォトスポット、函館ベイエリア。このレトロな赤レンガの街並み、ああ函館に来たなーって実感湧きますよね。ここ金森赤レンガ倉庫は日帰りや滞在時間が短いという方にも超おすすめ。歴史ある建物の中には多彩なお土産屋さんがぎゅっと詰まっています。ガラス細工にオルゴール、北海道限定のスイーツまで、正直お土産どこで買えばいいかわからないという人にはここだけでほぼ完結します。そしてこのエリアの凄さはグルメの密度。歩いていると必ず目に飛び込んでくる函館グルメの聖地です。まずはここド派手な外観のラッキーピエロ。看板メニューのチャイニーズチキンバーガーは甘辛いタレとジューシーなチキンが相性抜群。店内はまるで遊園地みたいで、どこをとっても映えます。次は長谷川ストア。名物は焼き鳥弁当なんですが、実はこれ鶏じゃなくて豚肉です。注文を受けてから目の前で焼いてくれるお肉は香ばしくて、函館市民が愛してやまない伝説の味。ぜひこの函館の常識を体験してみてください。さらに忘れちゃいけないのが函館塩ラーメン。名店函館麺厨房あじさいの一杯は驚くほど透き通ったスープが特徴。あっさりしているのにコクが深くて、歩き疲れた体にじんわり染み渡ります。これぞ函館という王道の味です。歩いて巡るだけで楽しくて、お土産もグルメも函館の魅力が 120% 凝縮されたエリア。効率よく観光したい人はこのベイエリアを拠点に動けばまず間違いありません。さて、お腹も心も満たされたところで、次は異国情緒たっぷりの元町エリアを楽しみましょう。ベイエリアから坂を少し登ると、街の雰囲気がガラッと変わります。かつての領事館や教会が立ち並び、日本と西洋の文化が混じり合った独特の風景。石畳の坂道やレトロな洋館を眺めながら歩いているだけで、なんだか映画の主人公になったような気分になります。そんな歴史ある街並みの中にひっそりと佇んでいるのが茶房菊泉。大正10年に建てられた坂問屋の別邸を利用した建物で、函館市の伝統的建造物にも指定されています。玄関へと続く石畳は約50年前の市電の
敷石を譲り受けたもの。中に入る前から函館の歴史が静かに語りかけてくるようです。一歩足を踏み入れると、そこには大正ロマンあふれる空間。和室にいろり、どこか懐かしい香り。観光で歩き回っていたことをふっと忘れてしまうような静けさです。今回いただくのは名物の自分で焼くお団子セット。小さな七輪が運ばれてきて、お団子をコロコロ自分のペースで焼いていきます。焼きたてのお団子に粒あん、みたらし、きなこ黒蜜。焼き加減も組み合わせも自由。これ自分でやるからこそ楽しいんです。お供に選んだのは温かい函館コーヒー。香ばしく焼けたお団子の甘みとコーヒーの程よい苦み。ゆったりと過ごすこの時間。観光というより函館で暮らす時間を少しだけ借りたような感覚。元町エリア、ぜひ急がず味わってみてください。お腹も心も温まって充電完了。元町エリアの美しい街並みを進むと、函館山ロープウェイが見えてきます。ここから眺める夜景は100万ドルの夜景と称される世界屈指の絶景ですが、実はただ行くだけだと大混雑に巻き込まれてヘトヘトになることも少なくありません。せっかくの感動が人混みの記憶で終わらせないために、ここからは絶対に失敗したくないという方へ、函館山を賢く楽しむための裏技と選択肢をお伝えします。夜景が一番美しいのは実は真っ暗になる前。日没の約30分前から空が染まり、街の明かりがポツポツと輝き始めるマジックアワーが狙い目です。この最高の瞬間を山頂で迎えるには、混雑を見越して早めに動き出す。これが最大のコツ。最近は混雑が激しく、展望台で立ち止まり規制が入ることも珍しくありません。ロープウェイが激混みで乗れない、そんな時のために別ルートも知っておきましょう。グループならこれ、タクシーで登る。予算は往復5000円から6000円前後。ロープウェイの往復が大人1800円なので、3から4名ならありな選択肢です。コスパ重視登山バス。函館駅前から山頂へ直行。車窓から景色も楽しめます。大人片道700円。コスパ重視派におすすめです。深夜早朝の裏技、自家用車レンタカー。22時以降は交通規制が解除され、一般車でも登れるようになります。混雑を避けたい夜型さんや、あえて車で朝焼けを見に行くという通な楽しみ方もあり。函館山登山道路の交通規制は時期で変わります。概要欄にリンクを貼っておきますので、お出かけ前に必ず最新情報をチェックしてくださいね。ぜひ自分にぴったりのプランを見つけて、一生ものの絶景を目に焼き付けてください。次に向かうのは函館のもう一つのシンボル、五稜郭エリアです。ここは戊辰戦争の最後の舞台となった歴史的な場所ですが、今では市民や観光客に愛される函館随一の癒しスポットになっています。五稜郭を語る上で欠かせないのが、なんといっても桜の季節。4月下旬から5月上旬にかけて、お堀の周りを中心に約1500本のソメイヨシノが一斉に咲き誇ります。小
地上を歩けばまるで桜のトンネルをくぐっているような贅沢な散歩道。そして五稜郭タワーから見下ろすと、地上に巨大なピンクの星が浮かび上がったかのような、息を飲むほど鮮やかな光景が広がります。お堀の水面に散った花びらが流れる花いかだも、この時期だけの風情ある景色。まさに一生に一度は見たい絶景です。歴史と自然が織りなすこの場所ならではの空気感。五稜郭で歴史の深さに触れ、美しい景色をたっぷり歩いて堪能した後は、少し体を休めたくなりませんか？そんな時にぴったりなのが、五稜郭から車や市電で約15分、函館の奥座敷湯の川温泉エリアです。登別、定山渓と並び、北海道三大温泉郷の一つに数えられる由緒ある湯の川温泉です。すぐ目の前には津軽海峡。波の音を聞きながらお湯に浸かる時間はまさに至福のひととき。そして湯の川エリアの最大の魅力といえば、やはり食事のクオリティ。函館は全国的にも朝食が美味しいホテルの激戦区として知られています。海鮮を好きなだけ楽しめるビュッフェ、丁寧に仕立てられた和懐石、朝からイクラや刺身が並ぶ贅沢な食卓。お腹も心も満たしてくれるレベルの高い宿が揃っているのがこのエリアの自慢です。今日はもう外に出なくていい、そう思ってしまうほど宿の中だけで函館グルメが完結してしまう。これ実はかなり贅沢なことですよね。さらに湯の川温泉のすごいところは、その圧倒的なアクセスの良さ。函館空港から車で5分から10分という驚きの近さ。旅行の最終日は移動だけで終わってしまう、そんな心配も無用です。フライト直前まで温泉に浸かり、美味しいものを味わい、最後の1分1秒まで函館を満喫できる。これこそ湯の川温泉の真の魅力。函館の旅を最高の形で締めくくる場所、それが湯の川温泉です。そして旅の終わりにやってきたのは函館空港。温泉で温まり、最後の最後までグルメを楽しみ、湯の川温泉から空港まではわずか数分。この距離感も函館らしい優しさです。空港に向かう道すがらほんの少しだけ寂しくなるのも、きっと良い旅だった証拠ですよね。歴史ある元町、函館山のまばゆい夜景、五稜郭の美しい風景、そして湯の川温泉の温かいお湯。函館の魅力、皆さんに伝わりましたでしょうか？皆さんもぜひ自分だけのお気に入りを見つけに函館へ遊びに来てみてください。そしてここ空港にも函館グルメがしっかり揃っています。もうお腹いっぱいで入らないですよね。それでは今回の函館旅はこの辺で。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。